ともこと2人で暮らしてた頃、ハッピーで、なような日々だった。買い物に行ってきますってともこ。あ、行ってらっしゃい、気つけてねって渡す。それつり、かれこれ1年になるべか。買い物に手つり、1年も帰ってこない女子ってどこにいるもんだべか。 寂しくて恋しくて、ともこの履いてたパンティいっつも本ずりしてるの。たまにかぶって歩いたりしてるの。ともこ、歯のつれない人つれ、髪の手ちんと分けてる人もつれ、男の癖におでこのつけてる人大つれ。 ともこ、どんな汚い格好でもいいの。心のつれない人ならって言うから渡す。1年ぐらいだべか。歯も磨かないで、頭けっぼさぼさで、風呂なんか入ったこともない。したらともこ、汚すぎるって。 ともこ探して旅に出た。盛岡、仙台、福島、山形、ぐるっと回った。ともこの田舎、あっちでだって聞いて、あっちで訪ねていった。そしたら、アパートの管理人が出てきて、あ、その人なら、たった今引っ越しましたよって。どこ行ったか分かりますかって言ったら、青森に行くようなこと言ってましたよって。 訪ねてみれば別人で、すんごい綺麗だったりして。あっちの函館、ともこのいるところ分かった。アパートの下から、ともこ俺だよって言ったら、ともこ窓から顔ベラーっと出して、いきなりわーっと泣いて、 どうしたの、ともこ。大きなお腹して食べ過ぎたのって。あい、誰の子供なのって尋ねれば、知らないって。涙っこ一つパラッと流して、 かわいそうなともこ。あれから3回目の味だ。ともこが死んでから3回目の味だ。 あなたに聞かせたかった。この歌をあなたに聞いて欲しかった。この海の向こうに旅に出た君に間に合わなかった花束の代わりに、 あなたのために作ったこの歌、二人の愛の歌。
せたかった。でも今はいないあなたに遅かった。ラブソング。この愛をあなたと育てたかった。この胸をあなたに打ち明けたかった。あの星の向こうに旅に出た君に渡せなかった指輪の代わりに、あなたのために育てたかった。でも今はいないあなたに遅かった。ラブソング。Love so much.